はい、始まりました。今回はようやく難産でしたが、産み落とされたお子さんがいらっしゃるということでまあ一応納得いく出来にはなりました。納得なったはず。なったか。前々からやるというふうに予告はさせていただいたという。させてたやりたいなと言ってた。やりたいなって言ってた。念願のはい、まず登場者、誇らしい守護者ユーマーになります。はい、ついに来ました。ついに来ました。はい、おそらくこの発表会の前に、ちょっとイケてないユーマで対戦した動画が流れると思いますが大幅にアップデートされまして、なるほどなるほど。あの状態のデッキの跡形もございません。まあじゃあ一応能力僕は説明させていただいてよろしいですか。その前にこの登場者はまず78だということでよろしいですかね。まず78です。でアッパーで結構強めに組んできたんですよね。一応ね。一応一応組んできたと。こいつとしては頑張って限界ギリギリまで引き上げたという形になりますかね。こいつは8マナ66。重いな。ただ呪文を唱えるためのコストが墓地にある土地のカード1枚につき1少なくなります。で場に出るか攻撃するたび土地を1個生贄に捧げていいと。そうしたらカード1枚引くということで、とりあえずコストが安くなるんですよね。なりますね。でそれが戦場に出るか攻撃すると1個生贄に捧げよくて、またさらに土地が墓地に行くと。で砂漠カードが1枚いずこからかあなたの墓地に置かれたら緑の4-2の植物戦士が1体生成されるということで、そのサクった土地が砂漠だったら4-2出てきますよ。4-2出てきますよね。まあそういう立て付けにはなっております。まずどんな構築になるのかというのはこの能力からどうしていくかということになるんですけれども、当然こいつ8マナなんです。のマナコストは、当然土地はですね墓地に送れるようにしなきゃいけないと。しなければいけません。なるほど。これはもう構築上の制約です。確かに。でただですね、この下の砂漠カード1枚がっていうそのトークン出る条件のところ、これはいずこかからなんで、場から墓地に置いた時だけ誘発するわけではないというところが一応ポイントにはなります。なので、一番手っ取り早いのは捨てると。捨てる。なるほどね。土地を捨てると。なるほど、捨てる。そういうだってパッケージに書いてありますからね。なるほどね。ということになりますと。じゃあどんな形で墓地に土地を送っていくのかという話になってくるんですけれども、当然デッキレベルとしては78なんで、入ってくるカードに制限はまずございません。ないんですよね。土地で勝手に墓地に行ってくれるのフェッチですよね。フェッチで行ってきますね。フェッチはもう勝手に墓地に行ってくれるんで、フル投入、色が合ってるものに関してはという形になります。それ以外のところでは一応キャノピーね、一応ね、ドローしながら墓地に送れるということで合ってはいる土地ということになります。でそれ以外のところは手札から土地捨ててドローするというか、いっぱいありますよね。赤ルーティン。赤ルーティン。例えば答えの要求みたいなカードになりますけれども、これでインスタントで強いものと1マナのもの。1マナのもの、ありますね。はフル導入と。マグマの洞察力ですよね。そうですね。という形になります。あとはサトゥロスの道探し、見るしてっていうやつですね。当然ライブラリーから墓地に行っても誘発はしますし、そもそもそれでたくさん落ちたらマナコスト軽減できて3マナで出てくるという流れになっていきますので、そういった形で墓地に土地を送ると。で今の流れでちょっと聞きたいのが、一応土地の枚数何枚かここで発表させていただいてもよろしいですかね。このデッキは土地の枚数は39枚でございます。39やばいですね。ここに来てもう39でめくりに行くと。そうですね。なるほどね。だからサティロスの道探しなんか出したらですね、ほぼめくれる。3枚ぐらいワンチャン落ちてくれたら非常に嬉しいという形になります。なるほど。で当然砂漠カードたくさん入ってるんで、タップインの砂漠ってちょいちょい入っちゃってるんで、そういうのを積極的に捨ててね。なるほどね。という形になります。なるほど。そうか。でそういった形でユーマ出しますと。出しました。ユーマ出しまして、出した時に土地一つ生贄に捧げてもよいという効果のところなんですけれども、まずこれはちょっと使用するかどうかはよく考えてください。なるほど。あんまり使うないですか。バンドルできますよ。いや土地1個削れるんでね。
そうなんですね。これを毎回使ってるとマナ伸びなくなっちゃうんですよ。確かに確かに難しいところなんですね。そう、これを使うか使わないかは結構難しい。腕が問われる。はい、使わない方がいいケースの方が多い。あ、そうなんですね。なるほどなるほど。はい。はい。でトークン出てくるようには一応なります。同じような流れで墓地に土地を捨てることによってユーマがいればトークンが出てくるんで、でこのトークンパワー4もあります。はい。なのでアドゲンとしてはパワーが4以上のクリーチャーが出たらドローできるっていうカードですね。結構ありますよね。結構あります、これが優秀になってきますので、例えばガラクの放棄とか、ガラクの放棄、荒野ブライダーの先駆者、新しいカードですよね。そうですね、こいつは計画しといていただいてもいいと思いますので、非常に相性がいいカードという形になります。そんな感じで手札増やしていきますし、そもそもルーティンで掘っていくと。そうすれば一応デッキは回るはずだっていう前提ですよね。まずそうですね。はい。でデッキ回してほぼコンボカードみたいなフィニッシャー級のカードですね、を当てていくんですけれども、何を探したいかなんですが、一つはイントンドルイド。なるほど。イントンのドルイドがイントンのドルイドは当然能力説明しますか。イントンドルイド知らない人のためにそうですね。緑1マナのタップで、あなたのライブラリを一番上から1枚ずつ基本地形カードが出るまで見せ続けて、公開された基本土地カードをですね、手札に加えまして、それ以外の見せたカードは全部墓地に置くというカードでございます。ということは当然デッキの中に入っている基本土地のカードの枚数はかなり絞られている。要は3枚しか入ってないんですけど、3枚入ってるんですね。なるほどなるほど。でフェッチであらかじめさらに削っていくということを大体するんですが、1枚とかになっている状態で掘ると、その1枚が出るまで掘っていって、砂漠が15枚とかレベルで墓地に落ちると。4-2のトークンは15体ぐらい出てくるんじゃないかと。そうですね。そうですよね。さすがにそれ1体パワー4ですから。そうですよね。結構でかいですよね。パワー1体4ですからね。そのまま殴って倒せるでしょと。さっきのガラクの放棄みたいなのあれば誘発したらもうライブラリドローで死んじゃう可能性あるからそれ自分がね。でイントのドルイドに関しては当然クリーチャーなので、クリーチャー呪文のサーチで出すこともできますし、一番相性がいいのは召喚の調べでインスタントで自分のターンの直前に出して、召喚容疑が解けた状態で迎えるというムーブが鉄板になります。なるほどなるほど。それ以外のところで言うとより良い品物ですね。なるほど。これはこのデッキの中でおそらく一番強いカード。なるほど、そうなんですね。キーカードなんですね。なります。ただアクセスとしては悟りの享受者ぐらいしかないので、探し当てていく必要があります。このカードはクリーチャー1体生贄に捧げると、生贄に捧げたクリーチャーのパワーに等しい枚数のカードを引いて、その後手札からカードを3枚捨てると。ということは4枚引きまして、パワーが4だから。でその3枚捨てる中に砂漠があれば、もう一回チャレンジできると。なるほど。ループするんじゃないかもしれないみたいな。ループするかもしれない。そのままだとね、100% とは言えないんですが、確かに同じような要領で狂気の祭壇、これでもクリーチャー1体を生贄に捧げると、そのパワーの分ミルができるので、自分のライブラリ4枚削って、その中にやっぱり砂漠が入ってれば、どんどん削っていけると。なるほどなるほど。削ってどうするんだっていう問題がそのままあるんですが、一応2枚とか落ちると増えてくるんでね。なるほどなるほど。でこのより良い品物と狂気の祭壇のところで言うと、そのままだと完全にループするわけではないんですね。半分ぐらいですよね、まだ。そうですね。確率的にはそこまで高くないと。ただその確率を上げるカードっていうのを何枚か入れてまして、一つは砂丘の栄唱者っていうカードですね。初めて聞いた。これはサンダージャンクションの同じデッキの中に入っているカードなんですけれども、場にない土地はあなたがオーナーである全て砂漠だというカードになります。なのでこいつが出ていると砂漠じゃなくても39枚入っている土地がどれか落ちれば誘発するということになりまして、当然39入ってるわけですから確率的にはかなりもう100に近くなるということになります。他の方法としてはそもそも出てくるトークン増やすという手段ありますんで、モンドラクですね。トークン増やすと。そうすると4-2が2体出てくるということになりますので、つまり8枚はいけるわけですよね。そうするとほぼ確実に出てきますし、次のトークンが。そうするとより良い品物であれば引き切れちゃうということになりますと。8枚引いて6枚捨てるっていうことができるってことですよね。そうですね。その中に1体でもいればってことだから、
かなり確率高いですよね。そうですね。はいはい、もう一つはキリですね。相棒。はい、相棒ですね。はい、こいつに関しては出てくるトークンのパワーが2上がるので。なるほど。はいはいはい。単純にね。単純にね。はい。で、6になりますから。はいはい、なるほど。確率的には相当上がるという形になります。はい。で、そのムーブに入れていない場合であっても、なるほど。はい。単純にメインフェーズの後に墓地の土地プレイできるんで。なるほど、なるほど、なるほど。相性がかなりいいからってことですね。そうですね。はい。はい。で、そんな感じでどんどんライブラリ削ったりしてトークン増やしていくんですけど、なるほど、増えていきますね。それでそのままね、速攻でパンチして勝てればもちろん特に問題ないんですが、回数が足りないとか、そもそもアタック以外の手段を用意しなきゃ勝てないとか、いうこともまああるんで、なるほど、自分のライブラリーがなくならないように、これのデッキには裏モグを入れております。なるほど。はい。一応ライブラリをシャッフルし直せるってことなんですね。そうですね。はい。1枚だけ入ってるんですよね。1枚だけ入ってます。1枚だけ入ってて、例えばドルイド起動した時にね、ライブラリの中に基本と1枚も残ってなかったら、トークンだけ出てライブラリが修復されるという形にはなってくるので、そういう動きは可能です。なるほど、トークンがいっぱい出るっていうことが可能だってことですよね。はい。でトークンいっぱい出た状態で、ちらっと言ったんですけど、基本的には速攻付与して、殴ってそのまま勝利するという形になります。どんなもので速攻付与していくのかっていうことなんですが、当然掘っていくんで、一番いいのはフンヌです。なるほど。はい。そうですね。マナかからないんで、なるほど、確かに勝手に落ちてきます。捨ててもいいですしね。そうですね。ただこいつの場合は欠点があって、裏モグで戻ってきちゃうと、そこがなくなっちゃう。そこがなくなっちゃうと。それは一か八かになっちゃうんで。もう一つは授業初日ですね。これはいいです。なぜならこのターンあなたのクリーチャーはになるんで、後から出てくるやつも全部そこは。ああ、そうなんですね。なるほど、なるほど。はい。っていうちょっと変わった範囲の速攻付与カードなんで、いいっていうのと、そもそも一応履修を行えるんで。なるほど、履修を行える。今もう一応ふと履修を行うってなんだっけなと思って、確かに土地捨てられます。ルーティンでもすごいぞこれ。はい。もう一つは苦々しい再開ですね。これもやっぱりこのデッキの中にもともと入ってるんですが、そもそもルーティンできますし、後で1マナのサクリファイスで速攻付与するというおまけがついてるんですが、このおまけが結構でかいと。これ全員速攻は入れてないんですよね。全員速攻はね、怖えぞ。怖え。1マナで2枚ありますよ、この色が。2枚ありますが、失敗した時怖くないですか？怖いですね。1か8か仕掛けることも1マナであるかなと思ったんですけど、一応怖いってことなんですよね。ちょっと怖い。ちょっとそこはひよっております。なるほど、はい。そういった形で墓地にね、土地を送ってって、トークンを渡して、速攻付与して、ぶん殴って勝ちますよという形になるんですけれども、一応他の勝ち手段、結局最終的にはね、トークン並んで殴って勝つぐらいしか手段はないわけなんですけれども、一応何種類かループするコンボあるんで、サブプランがあるんですね。サブプランがあるし、覚えておくと有効な行動なんですけど、ちょっと事件現場の分析者ですね。なんか結構新しめのカードですよね。同じくじゃない、これはカルロフ製のカードだ。でこいつは能力説明しますか。2マナで出た時カードを3枚切削しますよと。その時点でいいじゃないですか、このデッキにとっては。だから雑に出しとくんですよ、序盤で。でこいつがいいところは4マナでこいつを生贄に捧げると、墓地にある全ての土地カードをタップ状態で戦場に戻すことができます。なるほど。だから散々捨てた土地をですね、場に出せるんですよね。なるほど。そうするとマナドーンって上がるんで、それはそれで使い道がうまくできますよという形になります。でタップ状態で戻すなんで、そのままだとループコンボ的な動きはできないんですが、戻ってくる土地をね、アンタップ状態で場に出せるカードを、何枚か入れてまして、一つ代表的なので言うとソーダエンジンですね。これ動画では出てきましたよね。こういった土地一つが、あなたのコントロール下でタップ状態で戦場に出ると、その土地をアンタップするっていうモードを選べると。いうカードなんで、呉服の一種なんですけれども、こいつはクリーチャーなのでアクセス性がいいっていうことで、相性的にはこいつが一番いいという形になります。もう一回戻ってくる土地をそのまま上陸でマナに変換するという意味で睡蓮のコブラも相性がいいカードになります。
でこいつを使ったループっていうのはちょっと変なルートにはなるんですけれども、一旦大量に墓地に落ちた土地をアンタップ状態なり上陸で学べるなりで起動して戻しますと。戻しました。戻したらですね、当然もう一回使えるようになりますよね。なりますね。なりますよね。でその状態でこいつ墓地、トークンは戻したところタイミングではこれ出ないんです。出ないですね。墓地に行ったタイミングで墓地に行ったタイミングで出るのか。戻したタイミングでは出ないですね。出ないんだけど、でこいつは墓地に行きます。その状態だと何も起きないんですが、森を守るものみたいな、土地の作り台を組み合わせると一応ループしていけるという形にはなります。どうやるかというと、戻ってきた土地をもう一回作ると、そうするとトークン出ますよね、ユーマの効果で。でそいつをやっぱり対象にとって土地を作りますと、で戻ってきた土地もう一回作るんですよ。そしたらトークンいっぱい出てきますよね。ドローしたりミルしたりできますよね。できますね。でそしたらまた今度裏モグがまためくれますよね。なるほど。でそしたらまたライブラリ修復されますよね。なるほど。でそしたらやっぱり引いたり見るしたりできますよね。できますね。でその状態で事件現場の分析がまた手札に来たら、なるほど。あるいは墓地に行ったのを釣ることができたら、もう一回起動できるじゃないですか。なるほど。っていう形でサブプランってことですね。ループして無限にぐるぐるすることができます。この事件現場の分析者が結構キーパーツ、サブキーパーツみたいな。サブキーパーツですね。でも結構ユーティリティ高いですよ。だって普通にそもそも2マナで出しても3ミルついてるんで、なるほど。コスト下がるし、墓地に行った土地戻せるモードついてるって考えたら相当相性いいカードですね。なるほど。それぐらいですかね。あと面白カードありますか？面白カード。面白カードね。面白カード紹介いきますか？面白カード。面白いかどうかちょっとよくわかんないんですけど、一つはですね、正解の最短っていう。これ強い。これ強いですよね。これね、カジュアルでも使えますよね。これ安いしね。これやばいですよね。これはインスタントで、インスタントっていうところが結構重要なんですけど、なるほど、あなたの墓地にあるパーマネントカード1枚を対象として、マナ総量が3以下なら、戦場に出してもいいですよ。で戦場に出さないなら札に加えてください。なるほど。で3点の FA いうカードです。これ何に使うのかって言ったら、一番手っ取り早いのは、除去されたイントンドルイドを、帰ってくる、インスタントで場に戻すという行為で、そして変な寿司を握ると。そう寿司ですらないっていうねですし、同じ要領でこれ狂気の祭壇場に戻すこともできますし、なるほど。より良い品物を手札に戻すこともできるんですよ。なるほど。手札でもいいんですかそれ？より良い品物を手札に戻すことができる。そのマナ総量が3以下なら戦場に出してもよい。なるほど。手札に戻すこともできる。すごいなそれ。なので結構重要なカードと。なるほど。いいっすよねこれ。いいっすね。それいいっすね。かなり。あともう一個ある。もう一個はちょっとこれあんまり使うことないと思うんだけど、未知な領域っていう。初めて聞いたんですよね。初めて見ましたね。緑3マナのインスタントで、あなたのライブラリから異なる名前の土地カード4枚探して、それを公開して、対戦相手に2枚選んでもらって、選ばれたカードを2枚墓地に置いて、残りの2枚を手札に加えて、ライブラリをシャッフルすると。簡単に言うと4枚砂漠をサーチして、そうですね、2枚砂漠を墓地に壊していただいて、2体トークン生まして手札2枚まだ砂漠ありますから、これも捨ててというカードになります。すごいな、いいな。結構ねサイクリング砂漠とか持ってくるんですよ。なるほど。捨てれるからいいっすね。そんな感じで勝ってくんですかね。そうですね。ちなみにビヒモスが入らないんですよね。入れる必要ないと判断しました。なるほど。ビヒモス入んないのか。なぜなら1対1対 4-2 だし、並び始めたらそもそも十分な数いるんで。なるほど。そうなんですね。ただの打点で殺せますということでございます。結構今聞いた感じだと完成度がかなり高くなってきてるなと思ったんですけど、よくできてますよね。一応これどこにも情報なかったんでどんな情報なかったんで、ちゃんと7-8で戦える構成になってますよねこれだと。一応高評価いただけたらデッキリストを公開するということで、全世界初の8レベルユーマかもしれません本当かみたいな数値をちょっと下げまして、80いいねいただけたら公表しようかなと。なるほど。いうことになりましたんで、ちょっと100だとハードルが高かったと。80いってるやつはもう多分公表されてると思いますんで、
はい、はい、80いってるじゃんってやつは上がると思います何台かありましたね。何かがあったんで、はい、はい、見せたがりのジオさんが、いや、そうです。ハードルを下げてなるべく見せたいじゃないですかせっかく作ったからいいねいただけたらなるべく公開していきたいと思ってますんで、はい、いける範囲で80くらいがちょうどいいかなと思ったんで、80にさせていただきました。はい、あとこのデッキに入りそうないいカード他にもありましたらコメントしていただけるとありがたいです。あとチャンネル登録お願いします。お願いします。今回の動画は以上になります。おしまい。